ダッチオーブンとかそういう風になるでしょ。そうですね。で、それ使いたいですか、ダッチオーブンとか。何のためにこの長っぽいのがあると思いますか。ねありがとう。はい、またじゃあナタを出していただきましょう。これはなんだろうね。これ3点セットだからね、俺今回買ったのは。はい。もちろん皆さんバラ売りもいたしますけれども、国安さんは今回オリジナル、ライバーハウスオリジナルの青外波焚き火台3点セットで購入しました。これ皆さんね、サンプルっていうのは普通提供品なんですけど、国明さん買ったんですよ。当たり前ないじゃん、そんなもん。もうね、買いましたよ。違う。それが俺のもんだからね。あ、これもナタ使ってます。これ加藤さん？加藤君。加藤君ちょっと呼びたいな、その東京にね。あとね、僕らが行くっていうのもありだと思います。なるほどな。それで北海道でキャンプもしながら、加藤君の苦労話、これが何でしょうか。これは自在鍵だ。ピンポーン。ということは自在鍵だけじゃ意味ないですよね。これ自在鍵をつけるためのこちらがあるわけです。ちょっと待って、これもようできてんな、これ全部。これにもですね。ほら何が？ああこれにも、これ見えるか？これ見えるか？これにも国が入っている。かっこいい。このねじりもこのカーブも全部手作りです。自在鍵というのはね、こうやって長さを調整できるんだからな。イコール火加減を調整できる。そう、火加減で、その火からの高さをね、こうやって調整できる。もうちょっとこう。あ、本当だ。ね、下に重いものが下がると自動的に止まるようになるんだ。ああ、そう。もうちょっと火から離そう。これ自在になるから。日本の古来の知恵だな、これな。昔いろり屋なんかに。そうです、ありましたね、ありました。まあ僕らの時代は電化時代になってましたからありません。いや、ありましたよ。そうですか。さあ、じゃあもう一つこれ。これが3個口の3個目です。ライバーハウスオリジナルというか清水国明オリジナルの青外波焚き火台3点セット。なんでそんなテレビショッピングの口調になるの？これ自分で気に入ってやってるんやから。いや、そうですか。じゃあ黙ってていいですか。いやたまらないと困るんだけど。はい。まずこれで、いっぱいだ。もう嬉しいな、これ。なんかむちゃくちゃ嬉しいな。もうこれ出してください。よいしょ。これも下置いちゃいますね。もうね、大人のおもちゃっていうか。大人のおもちゃって国明君言うとなんでやらせたんだ。そうか。他の人が言うとね、大人が無邪気に遊べるものと思うんですけど、国明さんが言うと。俺そうだよね。どっかで電池探したりしてなんでやねん。バカ野郎。こんないいもの紹介しながら。そう。何ですかこれ。これもまたひねりが見事。この重量感たまらんな、これ。ほら。国明さんがそっち開けてる間見ても手作りです。これさ、今あそこで作業してるうちの長谷川の親父に見せたらもう燃え上がるよ。なんか見ました？なんかはい。これなんやろ。さあどう使うのか。しかもここにも国が入ってます。そんなに国だらけにしてどうすんだよっていう感じ。いやだってオリジナルだからね。そうだね。これさ、これもし欲しい人がいたらどうすんの？これはライバーハウスの、ショーケースに並びます。でお値段なども、全て書いてありますんで、欲しい方は、あとは通常のネットショッピングを使うのと同じ感覚で申し込んでください。けどさ、こういうのそんな安かろうでないわな、こういうのはな。これ高級品です、はっきり言って。むっちゃくちゃ上で、そんな安かったらみんな買うけども、なかなか買えないよ。給料1ヶ月分とかさ。ただね、持ってるとさっきも国明さん言ったように話題になる。
でキャンプ行った時に、みんな集まってくると思う。あ、これなんですか？それはね、いや、うちの家宝。うわーすごい。はいあはー、こうなるか。えこれどうとりあえずですね、これはまずこれ接続して高くなります。あ、多分そうだと思います。そうか、そんなに。多分そうだと思います。でこっちが足ですね。それで加藤さん呼ばないかんじゃん。こっちが先かな。なんか違うな。それで今国明さんの右腕の方にあるのが地面につく部分ですね。うん、そうだろう。ですね。それでこれがこれか。こうだな。そうですね。でこれは商品名トライポッドと言います。ああ、つまりそうか三脚のことですね。これは何よ、これは。これだからここに入れましたよ、間に。間に？うこれはおかしいん。おわ。かしいですか？これおかしい？あれ、そうか。おかしいですかね。ちょっと脱ぎましょう。じゃあ国明さんは入れないでやりましたいやよね。、これなんやろ、マジで。いや、入れてもいいよ。これ他使いようがないもん。両方あるからな。いいんじゃね、いいんじゃね、それで。これでいいですかね。なんかこれデザイン的にここにネジがあった方が綺麗かなと思って。いや、あんた作ったわけやない。そんな。僕ね、これ入れた方が綺麗かなと思ったって、それ作者の言葉じゃないですか。あ、こうだよ、多分。あれ、もう一つあるよ。だからそれ今国明さん入れなかった。ああ、そうか、そうか。ええじゃあ外しますこっち。うん、はい。いや、そっちなくて、それが。国明さんは入れずに。入れて。これ入れてよ。はい。あ、そうか。入れてやってはいよ。。じゃあやってみましょう。間違ったらまたね。そうだね。今北海道でこれ見ながらイライラしてるかもしれない。違う。俺の大事なそう。成功ごめんで作ってくれた。トリセツ入れてほしいな。いや入ってたんですけど、いやいや事務所から持ってくるの忘れた人がいたんですよね。そうか。えなんでしかしこういう長さの問題かな。さあ、こうやってこれで安定するんだ。これなんか入ってます。いやこんな本格的なものだと思ってますね。おや。あ、違うし、これ。これ空に向かってやってるじゃん。これ逆じゃないですか、組むの。さすがアウトドアの達人。だから上に向かって。すみません皆さん、ふみふみがやってまいりました。やってまいりました今撮ってですね。ちょうど今これね焚き火台の珍しく国明社長が本気で感動してるっていう。すごいマジですか。いつもそうだよこれ先だけじゃないですか。なんだろう。本気で感動してる。さすが中で失礼しました。どうぞ、ふみにも入ってよ、こっち。いやそんな私が。そうそうそうこれはすごい。すごい。これすごいでしょ。これすごい。これ焚き火台ですか。これは焚き火台。ほんでこれがトライポッド、三脚トライポッド。ここにちょっとこうやってあ、藤木さん、僕がこうやって地味な仕事してるときに商品お買い求めくださいぐらいのコメントは言った方がいい。いやいや、これね、俺売らんがためにやってるわけじゃないのよ。みんなにこう紹介したい気持ちはあるけれども、分かる、見せびらかしたいって自慢したいのよ。それだけの話。これここですよね。はいはい。おお、俺ちょっと分かったぞ。何が分かったんですか。
これはこういう野外でやるけれども、えこれにくっつけるときは、えええ、あ、それをこれ使うそうということはここに入れたの間違い。大間違いほらこれにもいけるじゃん。なんかね、穴が余計に開いてんなと思ってたんですよ。そうあ、なるほどね。あんなるですよ。そうでもということはですよ、とりあえずこれでもいいんですよね。まあこうやって焚き火でこうやってやるんだけど、でこれをこれこれをここにかければいいですか。おお、もうちょっと開くんですかね。さあそこが問題だよ。あ、このあ、開きますね。うまく調節するとこれ三角形にしないといけないですもんね。そうあ、これいいじゃないですか。あれでしょ。これをねじるんですかね、こうやって。いやねじるのか開くんですか。あ、これでいいじゃないですか。これでいいよ。どうですか。ちょっとそっち傾いてませんか。そうだよね。これ不安定だよね。やっぱりこれを入れたのが間違いだったってことですか。でこんなに高かったらどんな焚き火作らないかんねみたいな。そうですね。これ抜きましょうか。抜いてさ、それに入れてみようよ。はい、わかりました。じゃあこの後は抜きます。焚き火するときにですね、いきなり火をつけてというよりもその段取りですよね。その前に薪を作るというところから始めたい。焚き火ってなんだっけな、誰かのパクリなんだけど、火に当たるだけではなくて薪割りであったかくなってとね、そういう2回焚き火というか暖を取れるということでね。これ本当に切れるんだそれ。おもちゃじゃないし。いや、それは欲しいですね。まあね、こういうちっちゃなナタがあると、これで料理もできるしね、何でもできるんで。ただなんちゅうのかな、焚き火というのは何一つ同じものがないんで、こういうやつをですね、この直線のやつよりも枝のようにこういう切れ目が入ってた方がよく燃えるんですね。こういうのがね、これも一つのアウトドアのスキルだよね。こんなやつをいっぱい用意するとこの辺から燃えていくからね。せっかくはい僕の初体験が続いてるんで、やってみますか。やらせてください。あとは焚き火するときに気をつけなきゃいけないのは、眉間を怪我しないようにする。さあ皆さん、さっきまでと違った部分はどこでしょうか。ちょっとね、この撮影の途中で、アクシデント、ボクシングの練習に行ったらね、眉間を切っちゃいましたよ。うわー、大晦日のリングがちょっと危うくなってきましたね。しかもね、なんていうかな、刃物で切ったとかいうんじゃなくて、なんかバーン倒れてきたのにバーンだって。じゃあやってみてください。わかりました。薪割り、薪っていうか焚き火作りですね。そうですね。これが本当に非常に重要なんですよ。では、バンブー部長の大冒険、国焼チャンネルとのコラボという形になっちゃいましたけども、とりあえずここまでは国焼さんが細くしたやつをなるほど、あんまりどっちかとこのぐらいにやった方がいいってことですね。そうですね。削っちゃう、仏像を作るんじゃないんだから。やり慣れてる人と、これはもう一個割った、こんなもんでいいですか。そうです。僕は何をやってるかというとですね、これがこの方が燃えやすくなるそうです。
ではこれをもうちょっと割ってくださ。はいい、これはあ、そうそう。これ勝手に割れるんですね、これでね。収めて。はい。おい、おー、なるほど気持ちいいでしょ。気持ちいいですね。指こうやってね、えこうやってね、まあもうこうやってくっつけてこうやってえ、はい、やった方がいいんですけど、えあとこうやってこうやるときはえパンとかってやった。なるほどね。そのタイミング間違えるとやるから。まあとりあえず今入ってるんでそのままいきますけど。あ、なるほど。そっかそっか、これで大怪我しちゃったらね、このままそうこんなもんでいいですかね。いいですね。でこれをもうちょっと半分ぐらいにしてね。あ、そうです。よし。それでさっきみたいにこういうふうにして使うやつと、ええこれをもっとさらにいくつも細くしてやえってください。これ多分ね、やり慣れてる人は僕の手口みたい、うわ危なっかしいと思って見てるんでしょうね。あ、まあまあそうだね。えはい、次の。じゃあこれをもっと違うやり方。これをもっと細くする。もうさらにもっとそうそうそう。これではマッチでプッと火つかないでしょ。もっとやってどこまで細くできるかやってみてください。これ僕にもバンドエイド任せようとしてませんか。確かに。この辺でやってるかな。国明さん、お手製のナイフを使って、ナタを使って焚き付け作りをしてます。最初のねスタート、焚き火のスタートが難しいんですよね。燃えてしまいやね、このぐらい、もっとできればもうちょっと細い。もっと細く。はいはいこれをふにふにやってもらおうかな、危ないから。危ないからいや、これだけどさ、この焚き火台の着火式だから、えちょっと丁寧にいきたいね。そうですね。よっしゃ。でははい。セッティングしますよ。はい。おっぱい舐めたりするやつじゃないですね。何それ。ペッティングか。アナウンサーの時は今みたいなことあんまり放送で言えなくて悔しかった。最近何言っても大丈夫。そうそうそう。まあなんていうか禁じ手というかね、はい。ずるいやり方でもあるんだけども、うん。新聞紙お、真ん中に置きます。ボールのようにして。はい。それでさっきのこういう切ってくれたやつを、大体は僕最後は割り箸ぐらいの太さ。はいはい、ありがとうございます。そんなもんでいい。はいですか。まあいろんな火のつけ方あるけれども、とりあえず今回はティピーというインディアンテントってありますよね、そういうティピーという爪に食い込んだ。こういうふうにやって、さっきこう削りを入れたこういうのやると、はい。つきやすいですね。なるべくね、みんな間違えるのはその空気の量が入るとか言って隙間を作っちゃうんですけども、できればもう全く隙間なくぴっちり組んだ方がいいです。それとか逆にこういうティピーじゃなくて真横にぴっちり重ねるというやり方もあるんですね。今回はティピーでやってみましょう。ティピーテントってあるじゃん、こういうのがあってですね、あれと一緒です。こうですね。なんでこういう夕方、焚き火の準備をしてると頭の中にキャンプダホイが浮かんでくるんだ。キャンプダホイマイクマキさんで、キャンプダホイ、キャンプダホイ、キャンプダホイ、ホイホイっていう。これも歌って、はい、わかりました。はい、これ縦にお願いします。なぜそれが割れないかというと節があるんですよ。こういう節があるとものすごく割れる。ない方からやる。そうです。よし。見てられなくなった国明さんがついに膝を使いました。
よし。先におすげえこれね、このぐらいで火つけちゃう人がいるんですけど、ダメダメです。もうしっかり最後まで見立てて。これ当然ながらいきなり大きな丸田んぼとか入れちゃダメなんですよね。そう小さく小さくね。よしこれ何模様だったっけ？青海波。青海波ね。はい。柄としては本当に和風の柄なんですけどね。ね、伝統的な。こんなもん大丈夫ですか、これはこの太さで。この太さ。そうか、外側に行くほど大きくても大丈夫。そう全部細いとね、あっちまで燃えてしまって、中の細いのが燃えてる間に外の太いのに、火がついていくと。こういうやつですね。はい。これは建設の時にね、出たやつなんでこんなやつけど、普通は山の小枝とかね、そういうのいきますね。これ今新聞紙に最終的には多分マッチとかライターでつけると思うんですが、そういうものもない時はやっぱりこう摩擦で起こす人。摩擦とか俺あんまり。いや、そこまではやんない。いや、イベントでやったことあるけどね、なんでそんな必要があるんだとか思ってライターが反応にとか。そう本当に無人島とかでね、困ってね、火を起こそうとしてたある団体の人がね、もういくらやってもつかなくて、いやしゃあないな、じゃあ一服しようかとかって持ってんじゃねえかみたいなそんなことが実際あったようなかったよ。結構やっぱり最初の準備っていうのはそうなんですよ。細かいですね。ここです。ここを皆さんが急いで火をつけちゃうんで、途中で後からその夫婦吹いたりですね、いろんなことしなきゃいけないんですよ。最初にこれやっとけば、もう一回ついたらもうそのままほったらかしていいわけですね。では本格的な火種になったら初めて大きなものを入れていけばいい。そうですね。だからその大きなものも最初からある程度入れとくと。なるほど。これもいいですかね。それね、集成剤だから。それはね、ガスが出るんです。接着剤の。なるほど。こういう薪が割れる音が山に響くのもいいですね。自分が自然人になったような。そうですね。いろんな音響くから「いた!」とかってね先響きましたね。俺あんまりねあんまり痛がんない。もっとひどい怪我をいっぱいしてますからね。そう全身麻酔の手術とかいっぱいしてるぐらい音が出て「いった!」大丈夫ですかね。じゃあこんなもんで大丈夫ですか。いきましょうか。それで禁じ手かもしれないけども、これに炭も入れちゃう。いいですね。
最初から火力の強いやつにしてそうですね。今日は別にこの焚き火の火を起こすのが目的じゃなくて、加藤君が作ってくれた、国垣オリジナル青海派焚き火台を皆さんに魅力を知っていただくっていうのが主眼ですから、なんて言い訳のうまい男。でもこれ本当にさっき日が傾いてきてますますこの青海派の模様がいいよね。カメラの方に国垣さんの刻印を見せてくれる。本当だよね。その辺甘いよね。爪が。刻印自体もオリジナルですから。そうそうそう。あれ。ありがとうございます。よし。じゃあさ、これで焚き火を、火をつけてやるんだけど、今火つけてたんじゃまだ明るいから、火が落ちてからでしょうか。わかりました。じじゃあ日が傾くのを待ちます。